ツイッターで15歳の中学生だというゲイの男の子から同じ群馬です、会ってエッチしたいですと DM をもらっても断ったのに、ショラコンだと思われててネットで誹謗中傷を書かれてるまさきしとせです。皆さん、今日も一日お疲れ様です。よかったらコーヒーでもハイボールでも何か好きなもの飲んだり食べたりしながら聞いてください。ラジオトークなどで音声版を聞いている人は YouTube で映像版が見れるので、よかったらそちらもご覧になってみてください。あと、この配信はファンボックスで毎月定額の支援をしてくださっている皆さんのおかげで成り立っています。ありがとうございます。世の中の人々はマッチングアプリだけじゃなく Twitter でもセフレだの恋人だのをね、見つけてるらしいぞという話を何度も聞いたことがあるんですけど、僕ね、もう Twitter って13年やってるんですよ。13年って言ったらさ、もう中学生一人できちゃうわけ、その間に。13年もやってりゃ、そりゃもういわゆるオフパコとかね、セフレとかね、チャンスなんかいくらでもあるんじゃないかと、そう思うんですけど、僕の DM にはそんな甘いお誘いなんて一つもケアしないんですよ。なんならさ、僕はもう15年くらい LGBT 関連の社会運動っていうかさ、大学生の頃から少し関わっててさ、ライターとして文章を書いたりしてるのもあって、LGBT の活動家とか研究者とかの知り合いが多いんだけど、おそらく知り合いたちには日々若者からたくさんの相談メールが届いているだろうにもかかわらず、僕にはね、この10年、15年でね、なんつうだろう、5通とかしか来てなくてね。しかもほぼ全員がトランスの人で、ゲイな若者からの相談なんて来たことないのよ。甘いお誘いどころか相談すら来ねえの。で、友達にその話したら、あんたに相談したら説教されそうだからじゃないって言われたんですけど、そんなことないわけ。めっちゃ親身よ、僕。なのにさ、来る DM といえばさ、さっき見てみたんだけどね、DM。トランス男子のリア友とかさ、性暴力関係のイベントの打ち合わせとかさ、担当編集者との雑談とかさ、イベントの宣伝とかさ、研究者からの質問とかさ、昔大学で一緒だったおばちゃんから元気みたいなのとかさ、そんなのばっかり。いいのよ、全然嬉しいのよ、そういう DM も。でもなんだろうね、まあそもそもフォロワーにゲイの若者なんてろくに癒しないんだと思うし、ゲイの若者が見たいようなツイートもしてないんだと思うんだけど、でももうちょっと来てもよくないって。でね、そんなこと友達に愚痴ってたらさ、ある日来たのよ、ゲイの若者から DM が。僕も群馬住みですみたいな。もうそうなんだと思って読み進めたら、15歳の中3だっていうわけ。中3でもう自分がゲイだって確信があるのねって。僕なんかよく分かってなかったなーなんてほのぼのしながらさらに読み進めたらさ、どっから会えませんかと。ああ、まあいいよと思って、これまでもツイッターで知り合った人とお茶したりとかしてたからさ、東京行ったついでにその人の大学の近くのカフェでご飯食べるとかさ。それに15歳で田舎にいて LGBT の知り合い作るのっていくらネットの時代とは言ってもやっぱ難しいんだろうなと思ったから、全然いいよと思って返事して、そしたらさ、ホテル代だけ出してもらっていいですかって言われたのよ。でと思ってさ、違う違う違う、あってもいいよってそういう意味じゃねえし。いや、僕もね、年下の人とそういうちょめちょめをねするときはさ、大抵ホテル代くらい出しますよ、言われなくたって。出したくないわけじゃないのよ、違うのよ。おめえ15歳だろって話よ。で、そういう目的で会いたいのであれば、ね、年齢的に僕はお会いすることはできません、ごめんなさいってさ言って、まあ断ったんですよ、当たり前じゃん。でもさ、その子そこをなんとかみたいな、どうしてもダメですかみたいな、いやダメですよって言い続けてるんだけど、向こうも向こうで粘りが強くて、絶対に他の人に言ったりしないんで大丈夫ですとか、ホテル代自分も半分出すんでとか言われて、そこじゃねえからと。バレるのが怖くて断ってるんじゃねえし、ホテル代ケチってるわけでもないのよ。おめえが15歳だからダメだっつってんのと。それでもずっと毎日1週間くらいかな、 DM でどうしてもダメですかって言われ続けたんですよ。最終的には長文でね、なぜ僕があなたと会えないか、なぜ大人があなたと会ってはいけないかをね、とうとうと説明してさ、危険な大人はいっぱいいるんだよと、今はいいと思ってても後々後悔する出会いもあるかもしれないよと、もっと似たような年齢のこと出会ってエッチするだけじゃなくて、ゲイの友達とかさ、恋人とか作ってさ、もっと健全なね青春を送ってほしいんだよと、そういうものすごい長さの DM を送りつけてブロックしたんですけどね。やっぱ説教するタイプですね。でもさ、分からなくもないわけ、その子の気持ちも。15歳ってことはさ、もう十分に性的な興味も強くなってるしさ、いくらツイッターで10代の若者がゲイアカウントを作ってお互いに出会いやすい時代になったとは言っても、ゲイのマッチングアプリは18歳未満利用禁止だし、地域ごとの掲示板とか大人ばっかりてかおっさんばっかり書き込んでるし、10代が書き込んだらとんでもない数のメールがおっさんから殺到するわけですよ。なんならツイッターで同年代だと思って会ったらおっさんだったって話もたまに耳にすることあるんですよ。あとはさ、ネットで情報を見つけてさ、あそこの公園に夜行くと男とエッチできるらしいみたいなの知って行ってもさ、同年代なんか癒しないんですよ、ほとんど。だからって普通に学校でゲイの子と出会うとかさ、
同級生がのんけなのに自分に恋をするとか、そんな BL 展開はなかなか現実にはないわけで、結局初体験の相手が出会い系で出会った大人だったとか、発展公園で出会った大人だったっていうゲイは昔も今もずっとたくさんいるんですよね。逆に言えばね、多いからこそ初体験の相手は大人だったけど別に何の問題もなかったし嫌な思い出もないよっていうゲイもたくさんいます。それは僕の場合はたまたま初体験の相手は中学の同級生で、その後もずっと同じ高校の2個上の先輩とか2個下の後輩とか、大学の時も1個上の友達の友達とか、同年代と関わってるうちに成人したんですけど、そういう機会がなかったらもしかしたら僕も大人と出会ってやってたかもしれないですよね。でそれを嫌だと思わなかった可能性もあるし、後悔することも別になかったかもですよね。その時やりたいことやったんだから。でもさ、大人になって多少の危険な思いもして今だから分かるんですけど、子供のうちに大人と会うのってやっぱりリスクすごい高いんですよ。もしこれ見てる10代のさ、特に半ばまでの人とか、あとは若い子に興味があるとかいう人にもさ、聞いてほしいんですけど、よく言われるじゃないですか。子供はまだ判断能力が低いから大人がエッチしちゃダメなんだって。あとは体格とか腕力とかさ言われてますけど、個人差があるじゃんって思う人もいるかもしれない。でもさ、それだけじゃないんですよ、大人と子供の差って。一番僕がやばいと思うのは、さっきの子もさ、ホテル代だけ出してくださいって言ってたけど、最近のラブホってさ、お金払わないと内側からドア開かないんですよ。これって風俗で働いてる友達とかもすごい危険なことだって言ってるんですけど、隙を見て逃げるってことができないんですよ。あとはホテル以外のとこで逃げられたとしても、土地勘とかさ、そういうのも大人の方が上だし、自分がどこにいるか分からないのに飛び出しても逃げ切れるか分からないし、そこが自宅から遠ければ電車とかタクシーで帰るしかないけど、お金を持ってなければ逃げずに最後までやって送ってもらうしかないって思うかもしれないよね。あとは大都会でもない限り大人が車を出して会うと思うんだけど、そうすると車から出る自由を奪われてる状態も危険じゃんね。自分の親と違う車の鍵を内側から開ける方法すら知らないかもしれないわけですよ、子供は。もし飛び出せたところで走ってもさ、車で追いかけられたら逃げきれないしさ。あとはさ、家族や友人にカミングアウトしてる大人って一定数いるけど、10代はさ、ほとんどが言えてないわけですよ。家族にバラすぞって脅されたら、その恐怖は子供の方が大きいと思うんですよ。実際はその大人は家族への連絡手段なんて持ってないだろうけどさ、子供はそこに頭が回んなくてさ、パニックになるかもしれないよね。あとはそもそもエッチの経験が大人の方が多いことが多いから、例えば子供自身がエッチしたいって言ってても、そのエッチが何を意味するのか、大人と子供では想定しているものが違うかもしれない。多くの人が経験したことあると思うんですけど、流されるというかさ、イチャイチャするだけのつもりだったけど相手がエスカレートしてその先までやっちゃったみたいなことってあるじゃないですか。大人だったらその先の部分もどんなことがあるのか知ってるだろうけど、子供は年齢にもよるし個人差もあるけど、どこまで把握しているのか、どこまで同意しているのかってことですよ。大人はそれをちゃんと把握せずにことを進めることができてしまうんですよね。本人も望んでいるからって言いながら。子供自身もさ、途中でやめるって言ってもいいんだよ、言う権利があるんだよってことを知識として知らないことが多いですよね。大人だって途中でやめるの難しいんだから、子供だったらもっと難しいと思う。あとはさ、エッチのリスクとしての性感染症とかエイズの知識とかも子供の方が圧倒的に少ないじゃないですか。っていう感じで、大人と子供って本当判断能力とか腕力だけじゃなくって経済力とかさ、免許があるとか知識量とか、そういうところまで違いがたくさんあって、それはどんなに子供がエッチしたいって望んでても埋められない差なわけですよ。大人がものすごく有利なんですよ。子供が途中でやっぱやめたいって思っても、その意思を尊重しないことが大人にはできてしまう。子供がやっぱやめたいと思えるかどうか、その意思を実行しようと思えるかどうかすら、そういう条件によって左右されてしまうから、諦めて最後までやってしまうかもしれない。そういう差が大人と子供にはあるわけです。だから大人は当然自分から誘ってもダメだし、子供から誘われても断らなきゃいけないっていうふうに僕は思ってます。あとさ、昔ゲイの掲示板で、高一です、お金がなくて困ってます、父親が病気になって母親のパートの給料だけで生活してます、サポお願いしますってのを見つけたんですよ。サポってのはサポートの略でお小遣いくださいっていうことです。いわゆる個人売春ですね。で、僕は掲示板ってほとんど眺めるだけで独特の文面をね、楽しむというか、例えばのんけで既婚で子持ちパパだけど喉奥まで侵されたいですとかさ、そういう風に楽しんでるんですけど、その時は珍しくメールしちゃいました。あのねって、生活に困った時は市役所に行くとこういう支援とかこういう支援とかこういう制度があるからまずは相談よって。どうしても支援の制度がよくわからないとか窓口に行くのが不安って場合は地元の議員さんにまず連絡してみよう。共産党の議員がいたらほぼ確実に市民になって助けてくれるからって。もうさ、絶対返事来ないと思ってたのよ。まずそもそも嘘かもしれないと思ってたしさ、その家庭の事情がもしかしたら会う大人の罪悪感を事前に払拭するテクニックかもしれないしね。でももし本当に困ってるんだったら、
1回会って3000円とか1万円とか相場に幅はあるけど、もらったところで何の足しにもなりゃしないじゃない。週に何人にあれば生活の足しになるよって話でさ。だったら市町村の家賃補助の制度とかさ、生活保護とかさ、奨学金とかそういうのでしっかり支援を受けるのが正解じゃんっていうふうに思ってメールしたんだけど、まさか返事が来まして、ありがとうございます。いただいた情報を詳しく調べてみますって言ってきたのよ。ガチだったんだと思ってさ、よかったメールしてって。わかんないけどさ、もしかしたら礼儀正しいだけで、実際はうっせえなって思ってたかもしんないけど、でもスルーしたら後悔してたと思うので、メールしてよかったと思ってます。そんな感じでさ、もう皆さんお分かりの通り、僕は全然若い男の子と出会う気なんてこれっぽっちもなくてさ、むしろ説教とかしちゃうわけですよ。誘ってくれた若者に。相手が20代とかだったらね、僕もまだ30代ですから、気が合えば会うこともあるかもしれないですけど、10代とはそういう目的では会うことはないです。なのにさ、聞いて。LGBT 関係のさ、活動家とか研究者とか、そういう人たちの失言集みたいなのをネットで作ってる人たちがいるんだけど、そこにね、僕のことも書いてあって、別に未成年に関連した失言があったとかじゃなくてさ、別のツイートが載ってたんだけど、それも別に僕自身は失言とは思ってなくて、ただ単にそのまとめ作った人と意見が違うってだけのことなんだけど、そこについでみたいな感じでさ、正木千歳氏は小児性愛者を公言してそのことの問題性を認識されていないって書いてあったの。僕そんなこと公言してんのってびっくりしてさ、小児性、つまり子供に性的関心を持ってしまうことについてはさ、僕はこれまでずっとある主張をしてきたのね。いろんな調査とか研究によって分かってきた議論なんだけど、ざっくり言うと、小児性愛者っていう風に人を分類して、あいつらはとんでもない奴らだ、犯罪者だって言ってさ、そういうのを悪魔化するっていうんですけど、そういうことしても実際には小児性愛者とされる人たちも本当に子供に何かする人ってのは一部でさ、むしろ子供の性暴力って加害者のほとんどが父親とか親戚とか教師なんですよ。ほとんどの場合、加害者は普段は大人の女性に興味を持ってる男性なんです。だから小児性愛者を悪魔化しても子供を守るっていう目的に照らすと全然効果的じゃない。それどころか実態から目をそらしてしまうことでむしろ危険は増してしまうかもよっていう話なんですけど、多分ね、そういう話をブログとかツイッターでこれまで僕がしてきたからさ、だから僕自身も小児性愛者だろうって思われたんだろうけど、その主張自体に反論するなら構わないけど、単に小児性愛者呼ばわりするってさ、普通に考えて誹謗中傷だよね。訴訟を起こされてもおかしくないレベルじゃない？ましてや僕さっきから言ってるように15歳からのお誘い断ったりしてんだよ。実際に子供とやってるかどうかは小児性愛者であることは無関係だから、僕がどんなに10代から誘いを毎日受けて毎日断ったとしても僕が小児性愛者である可能性はあるけどさ、でもそれで言ったらこんなこと言うのっていうか言わされるのってムカつくけど、僕ね、今はさ体型的に難しくなっちゃったんだけど、同い年かちょっと年上の人にね甘えてね、欲情させるってのが好きなんですよ。だから無理やり小児性愛っぽい枠組みに入れるなら、どっちかというと僕小児側じゃねって思うんですよ。自分が大人側として子供に性的に何かをしたいっていう願望はないんですよ。そんなのは僕の頭の中のことなので、僕もねどうだって言えるしさ、何を言っても信じない人は信じないだろうけど、でもネットに書き込むならもうちょっと確証を得てからの方がいいんじゃないとは思いますよね。ちなみにこの誹謗中傷について元彼にこの間話したんですけど、そしたらそいつ、私が初太かどうかが問題ね、検証してもらいましょうってよくわかんないやる気を出してましたおめえアラフォーだろと思ったんですけど、そんなところも可愛い人でした。以上です。みんな明日も行くよね。